黒木啓司さん先月出産の妻、宮崎麗華さんとビーズのスタジアムライブへ、最高すぎた。昨年10月で芸能界を引退した、EXILE の元パフォーマー、黒木啓司さん、43、が21日、自身のインスタグラムを更新。妻で、実業家の宮崎麗華さん、35、とビーズのライブに参加したことを報告した。1988から小学生の頃からビーズの CD はお金がなかったが親に頼んで全アルバム、シングル持ってて毎日聴いてたぐらい大好きなビーズ、と綴り、やっと念願のライブに行けた、とライブ参戦を明かした。ツアーグッズに身を包んだ宮崎さんとのツーショットもアップ、初ライブで当時の大好きな曲がたくさん聴けるなんて最高すぎたこのツアーまた行きたいなぁ、と綴った。東京、調布市の味の素スタジアム前でのショットもアップ。二人は19日、20日に開催された、ビーズライブジムプレジャー2023に参加したと思われる。ツアー T シャツを着た黒木氏さんと、先月生まれたばかりの第三子とのツーショットも披露した。トミーズマサ、背筋続々。あんな綺麗な男の人、初めて見たわ、男装したあの女優に、一目惚れ。お笑いコンビ、トミーズ、のみやび、63、が、19日に放送された MBS テレビ情報バラエティ、せやねん、土曜前9、25、に出演。男装したある女優に、一目惚れ、したことを振り返った。この日は女優、天海祐希がゲスト出演。番組には3度目の出演で、前回は古田新太との舞台共演前に出演したが、トミーズ、みやびは、僕、見に行ったんです、と、その舞台を回想した。最初女性の役で出てこられたんですが、一瞬だけ、男性の格好で出てきたんです。スーツ姿で、ね、と話を振ると、天海は手で顔を隠し、恥ずかしそうにしながら、演技服ですね、と返した。すると宮城は、あのね、めちゃくちゃ格好ええから。びっくりして、背筋続々って来て、あんな綺麗な男の人、初めて見たわ、と興奮気味にまくしたて、天海は、もう、いいですよ、と恥ずかしそうに会話を止めた。宝塚歌劇団で、伝説の男役だった天海にすれば、当たり前、の話でもあるが、宮城は衝撃だったようだ。番組では、今週に控える天海出演の、レイディ・マクベス、も紹介。共演がアダム・クーパーさん、鈴木保奈美さん、と天海が紹介すると、宮城は、アダム・クーパー。誰?とぶっきらぼうに質問。イギリスの世界的なバレエダンサーで、舞台人、俳優さんです、と答えた天海に、宮城がすかさず、男にならはれます、と聞くと、天海は、私が、ならないですよと否定した。宮城は、だって、ほんまに格好良かったんだもん。何べんも言うけど、と、再会を心待ちにしているようだった。